いいんです。今回は、冬の車中泊に備え、初めての車内調理と防寒対策などのテストをやってみます。車内で、準備の片付けをやると、めんどくさいので、通勤前に仕込んでおきます。水を入れてかき混ぜるだけなので10分もあればでき、とっても簡単です。手袋はいつも4つ天井に収納してます。いつもならクーラーボックスだけで行っちゃうんですが、今回は特別にテーブルを2台使います。たくさんあって、見てるだけでも楽しいです。前半はここまでです。皆さん、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、よろしくです。